蛇の毒は獲物を殺すためだけでなく、タンパク質を分解する消化酵素でもある。噛まれた部分が溶けるのはこのため。トカゲやモリ類が壁や天井を歩けるのは、ナノサイズの毛が数百万本生えているから。ガラスの表面でも歩ける。カエルのジャンプ力は体長の20から50倍。人間に換算すると100メートル以上のジャンプに相当する。山椒を触ると山椒のような匂いがする。これが名前の由来。クジラはもともと狼に近い陸の哺乳類だった。約5000万年前、激しい生存競争を避けるように陸から海へ進化した。